Welcome back to the next installment of Yakuza, continuing off where we left off. So, pretty overpowered to be honest, but comes to just territory of grinding and whatnot, so we'll just leave it as is. So let's just continue off the missions. はるかの知り合いか？違うよ。福永さくら、女優さんだよ、有名な。じゃあ社長、来期のドラマの件、よろしくね。ああ、わかった。ずっと推しに任せてくれ。綺麗な人だったね。Kind of creepy, but yeah, sure. Suspicious? Yes. He's holding her hand pretty weirdly. Alright, so I'll go over there now. See you later, Haruka. And I'm gonna fight some goons. Counter. Not what I wanted. I bothered. That's a weird angle. Okay. I just need health. Cool. Unlocked everything here, yeah? Yep. I'm just looking for a specific drink. There we go. It increases my damage, which helpful if I wasn't
overpowered. Oh, Tim again. Boy. See, that's kind of creepy. I'll have to go back down there. All right. Mateo. Oh no! Should be all right. I can't do anything about that. I can't save her. All right, whatever. Oh, I'll make time for a rich person like you. Oh, is that? There's someone there. Hold on. Yeah. You're on business. Almost forward. Oh. That's kind of weird, no? Anyway. Oh my God.
God, no. You joking? What's going on here? Yeah, why'd you leave her outside? The same freaking hit action as well. のためを考えて私は今のままで十分幸せなの。はるか、聞いてくれ。いや、おじさんも私を捨てるの。私もう一人になりたくない。そうじゃない。俺といるとまたお前に怖い思いをさせる。怖くなんかない。いつもおじさんが守ってくれたから。どうしても私を置いていくって言うなら一人でも会いに行くよ。カムロ町までおじさんに会いに。はるか、さあ帰るよ。ちょっと待ってえな。ここまでしてわし空振りかいな。な、殺生な。わしの金の卵が、わしのダイヤの原石が。ごめんね、社長さん。それや、それ、その笑顔。何でも許したくなるその笑顔が君の仏家で。バイバイ。ほ
なさいなら。ってアホかいな。わしがたぶらされてどないすんや。わしゃまだまだ諦めまへんで。ちょっと。ああ、行こう。待ってよ。いえ。おい。いや。もうすぐだよ。Okay, where'd she go? She's by the river. Oh, if you're walking, they don't see you? Ah. Oh, lucky me. No. Yeah. Oh. Oi. Huh?
ちょ。What was this? What was this? Oh, I'm going a long way, I think. I had to. What? Easiest. 50 G's, baby. 40 G's, baby. Yes, I've done all her requests. I've done most of the sub story, all the sub stories. So I'm not going to be in Sultan Bore any much longer. Date-san を誘拐しただと。まあそう興奮なさらずに。話を聞いてください。お前何者だ。警視庁公安二課の倉橋です。公安二課の倉橋。まあ二十数年前までは倉橋という名前ではなくジ・ヨンミンと名乗ってましたがね。あんたも鎮魂派の生き残りだったのか。ええ。合流会の指示で伊達さんを誘拐したのか。いや、合流会は関係ありません。ついに我々神言派が動く時が来たんです。26年前に無残な死に方をした仲間たちの無念を晴らす時が。伊達さんは関係ないだろう。皆さんがお集まりいただくためには人質が必要だったんです。皆さんだと。誰なんだ。26年前に我々の人生を狂わした方々ですよ。当然あなたも来ていただけますよね。場所は神室町の心臓部。ミレニアムタワーか。夜明けまでにはお越しください。さもなければ今度はこのビルが丸ごと吹っ飛ぶことになりますよ。分かった、必ず行く。あ、そうだ、佐山薫さんもご一緒に連れてきてください。なぜだ。来ていただければ分かります。課長から連絡があって伊達さんが誘拐されたそうよ。今その相手からの電話だった。やつが神言派の生き残りだったとは。公安の倉橋だそうね。それで何の話だったの。夜明けまでにミレニアムタワーに来いと。もう新幹線はないわ。
車で行きましょう。今カオル町に向かってる。俺たちの悪い予感が当たっちまったな。ああ、最悪の事態や。しばらくの間近江連合の動きは府警で食い止める。ああ頼む。倉橋のことは俺に任せろ。あいつら死ぬ覚悟でおるはずや。気ぃつけるんやで。分かった。自分の体に呪われた血が流れてると知ったら薫は。そんなことは絶対に許さねえ。そのために俺は26年間奴らと戦ってきたんだ。疲れてるんだね。はるかちゃんは桐生のおじさんのこと好きなんだ。うん、いつも私のことを守ってくれるんだもん。カオルさんは？私は仕事で桐生のおじさんのそばにいるだけだから、好きとか嫌いとかは関係ないわ。けどおじさんはカオルさんのこと好きみたいだよ。え？カオルさんの前では他の人と一緒にいる時とは違うんだもん。どういう風に？私と一緒にいる時のおじさんと同じかな。はるかちゃんと一緒の時はどんなおじさんなの？普段は静かだけど優しいおじさんだよ。けどね、いつもいろんな人が頼ってくるからおじさんはすごく無理してるんだと思う。カオルさんと一緒にいると多分安心できるから普段のおじさんでいられるんじゃないかな。そう、はるかちゃんって大人なのね。そんなことない。1年前の事件でおじさんの辛いことや悲しみを知ったから、おじさんの気持ちがなんとなくわかるのかもしれない。どうした？尾行されていたのよ。そのまま突っ走れ。Okay, what is this? Oh, no you don't. Why? Just throw him off. Kind of cool, actually.Truck. There we go, see? Oh, whoa! Now just...Fight them all. Who had a knife? What? Oh.
That could be bad. Grab it. I'm going to use my Kali sticks, to be honest. Kyo. Poor. Oh, it's not going well for me. Not at all. Oh. Knife. Throw out the fucking truck. Sure, this wasn't in the original. Oh my god, I am ripping him to shreds. Oh! Whoa! Whoa. It's quite strong, though. セレナだ。急ぐわよ。時間がないわ。早く行くわよ。ハルカはここで待っていてくれ。うん、気をつけてね、おじさん。ああ。ああ。マジかって。Go to Millennium Tower. Yeah, all right. Tell me twice. I want to avoid fighting, yeah? いらっしゃいませ。That doesn't feel... うまいな。I'd eat two more?And I'm drunk. ありがとうございました。Oh, hold on. いらっしゃいませ。I don't care about the benefits. I just want to get my health back up. Cool. It's done. ありがとうございました。Six drinks deep, apparently. Oh, who are these guys?Oh, not dead. Very strong.
I don't like that heat action. You know what? I mean, realistically, just get these out. Had a very good double leg on the on Kaoru? Question mark. Alright, that's done. Now we go to here. Who are you? It looks like there's some more enemies down there, so I don't really want to fight them. I can avoid it. Can't go up, so must go down. あんたが倉橋。よせ！爆弾が仕掛けられている。その通り。私をここに呼んだ理由は何なの？あなたもこの復讐劇の主役の一人だからですよ。この体に人言派の血が流れているから。ああ、もうご存知なんですか。それなら我々と手を組んで26年前の恨みを晴らそうではないですか。騙されんな。お前らと彼女を一緒にすんじゃねえよ。どういうことなの。クラージー、俺はお前が日本に帰化して警視庁に入ってからずっとマークしてたんだ。だから一家を捨ててお前と同じ公安へ移動した。組織を捨て心を入れ替えてるなら見逃してやろうと思ったが、お前は違った。お前のような腐ってる奴は世に放っちゃいけなかったんだ。あんたの演説なんか聞きたくない。それ以上近寄ったらこのビル丸ごと全員吹っ飛ぶことになりますよ。押せるもんなら押してみろ。20年以上も自分を偽りながら生き延びたお前にそんな度胸はないはずだ。私を見くびるな。復讐のためなら自らの命を絶つ、それが人軍派の掟だ。何が鉄の掟だ。村井を覚えてんだろ。韓国名はパク・フェジョンだ。やつはな、自分の犯した罪に苦しみながら生きてきた。強盗殺人放火、自分たちが過去にこの町でやらかしたことを考えるや人間として当然のことだ。それを鉄の掟のために復讐だと。そんなことは俺が許さねえ。村井は死んだ。あとはお前とデジンを始末すりゃ全てが終わるんだ。やめろ。お前は引っ込んでろ。ここでケリをつけなきゃまた無駄な血が流れることになるんだ。自分の娘の前で人を殺せるのかな。待って、娘って誰のこと。まさか。そう、あなたのことですよ、佐山薫さん。あなたが私の父親なの。違う、こっちへ来んな。我々のボスだった男の女房ジョン・スヨンとこの男がひっついて、であんたが生まれた。あんたの父親はこの
河原二郎なんだよ。黙るこの野郎。河原！俺がこの26年間どれほど辛い思いをしても耐え忍んできたのはな、今日この復讐のためなんだ。お前が本国から来た仲間を皆殺しにしたのを知っている。こいつに死んだ仲間の恨みを込めてその体にぶち込んでやる。お前は神宮派の掟に背くのか。私にはそんな掟は関係ないわ。そうか、それなら父親と一緒にあの世に送ってやるよ。もうこの町を神言派の好きなようにはさせねえ。お前も憎き堂島組の流れを組んでるそうだな。死んだ風間の親さんに代わって俺が相手になる。面白い。今ここで我々は積年の恨みを晴らす。そうはさせねえ。やれ。Alright, that's a, Oh, what? Why don't I just drink some white soda? Oh no. Yes! How much damage does that do? Does that do? Surely they... I don't want to die so, hey? Oh my god, he's nearly dead! しいことができたのは。なぜ父親だということを隠してたの？お前の母さんの遺言を守るためだ。遺言？母さんと初めて知り合ったのはあの事件の日だった。おじま、アイナちゃんってもっちょ、やめろ！이건나죽게내버렸죠！何の罪もねえ子、死なせちゃいけねえだろ。スヨンがカムル町にいたら危険だと思った俺は、
別所と協力して彼女を関西に逃がした。それから半年ぐらいしてスヨンに会いに行ったが、 あのおぞましい事件の直後で心の中にぽっかりと穴が開いちまったんだろう。生活がかなり荒れてた。一緒に逃げた子供は？泣く泣く手放した。手放した？俺はこのままじゃスヨンはダメになると思い、彼女の仕事を探し新しい生活をさせてやった。そのうち俺たちは一緒に住むようになり、カオル、お前が生まれた。香港への単身赴任断ろうと思ってるんだ。なぜ？二人を置いて遠くへはいけない。たかが一年じゃないの。あなたの出世のためなら私は我慢する。だから気兼ねなく香港へ行って。お父ちゃんがいない間元気に育って帰ってきたらいっぱい遊んでもらおうね。だが俺が赴任してる間にスヨンは殺された。誰に？本国から送り込まれた人軍派の構成員だ。それから俺は日本にいる人軍派を一人残らず始末しようと動いた。それじゃああの時射殺した不法滞在の人間は全員人軍派だ。殺されたスヨンの復讐か？それだけじゃない。カオルの過去を消し去るためだ。私の過去？あんたの母親が死ぬ間際にこう言うたんや。この子を呪われた過去から解放してやりたいって。それが母の遺言なのね？そうや。それでスヨンは人軍派とは何の関係もないうちにあんたを預けたんや。ほんでカーラさんもあんたの前にはいっぺんも姿を見せへんかったけど、時々ママに電話をくれたでしょ？ああ、だがその電話でお前は自分の過去と登場会が関係あることに感づいてしまったらしいな。あれはうちがあかんかったんや。カールがおるとも知らんで、つい。あん時に何があったか知らんけど、カールはな、登場会のせいで不幸になったんや。いいのよ、これで。自分の生い立ちを知らないまま生きていくほど怖いことはないんだから。すまん。事件の時お母さんと一緒に逃げた子供はどうしたの？それは俺の口からは言えん。いいか、これだけは胸に刻んでおくんだ。お前の体に流れている血は人軍派のものじゃない。優しくて働き者で強い心を持ったスヨンの血だ。そして河原さん、うん、お父さんの血もね。懐かしいな。お前の手を握るのは俺の指を掴んで笑っていた時はちっちゃな手だったのに。俺と母さんの分まで幸せになるんだぞ。お父さん。
ありがとうな。結局はここに戻っちまったか。ああ、そうだな。俺らは他人様を見下ろす高い場所よりもこういうところでこそこそやってる方が性に合うんだ。河原さんは最後まで本物のデカだった。ほんの少しだったけど父に会えてよかった。スヨンの隣に眠らせてあげようか。そやね、それが一番安らぐね。うちに任しとき。辛い思いさせてばっかりでごめんな。何言うてんの、今さら水臭いやないか。うん。26年前、狭山の母親が手放した子供のことが気になるんだが。ああ、人言派が接触したとしたら今度の事件に絡んでいるかもしれない。それとだ、うちに潜り込んでいたネズミが逃げちまった。また人言派が仕掛けてくる可能性は高いな。こいつを調べれば何か手がかりがつかめるかもしれん。倉橋が持っていたものだ。警察に押収される前にいただいてきたのか。ああ、彼女なら解析できるかもしれん。分かった、こっちも大阪を出たところだ。夜までにはそっちに着くだろう。じゃあ、道具を積んだトラック5台がカムロ町に到着したそうですわ。そうか、いよいよか。ええ。カムロ町進行は近江連合の長年の夢やった。5代目の親父さえ結局は手出せんかった。そのカムロ町にいよいよ合流会がくさびを打つ時が来たんですな。ええ、わしはその勢いに乗って一気に全国の極道組織を束ねる。そして本門の竜になる。親父、よう見とけ。わしはあんたを超える。ここまでは計画通りだ。最後まで気は抜けんぞ。あんたに言われなくても分かってる。私も時期を見てそっちへ向かう。それじゃ。入れ。失礼します。合流会がついに全勢力をカムロ町に向かわせたそうです。そうか。このままじゃ遅れを取ります。そう焦るな。しかし親父、今は動く必要はない。時間はまだある。それにこっちにはとっておきの策がある。ダメね。
ダメか。ええ、このマシンじゃパスワードが解析できないの。ちょっと特殊なアプリケーションが必要なのよ。そうか、仕方ないわね。あ、ってことは。なんだ。本庁のシステムなら解析できるんじゃないのか。警視庁の。ああ、あそこにもハイテク犯罪対策室があるからな。あのシステムを使えば解析できるかもしれん。だが警視庁は今回の一件協力的じゃねえからな。問題はそこだ。俺が頼んだところで聞き入れてくれるかどうか。じゃあ無理ね。ああ、そうだ。なら府警のシステムを使えばいいじゃねえか。え、そうか、その手があったか。佐山、お前これからどうするね。一旦ママと一緒に大阪へ帰るつもりよ。それならちょうどいい。大阪に戻るついでにこいつを府警で解析するんだ。あそこなら解析できるだろう。まあそうだけど。じゃあ頼んだ。That took forever. Hope you guys enjoyed that episode, and I'll see you guys next time.